まあまあ引いてる。いいね。マックスしよう。これを買った頃はこういうために使うと思ってなかったもん。はい。着ました。いつの間にかつきました。もう完璧だね。でも可愛い。鳥西が一番追加されるんでしょ。じゃあ木蓋にしようとはしてない。だってさ、石より出たいとかだったらさ、もうちょっと上のにして。消毒。消毒。そっちゃんそっちの巻き出す？出します。あ、太いやつ入れていってもいいし。うん。まあ。開けます。見えない。ついたついた。イエーイ。出す？いいですね。ああ、明るい明るい。いいの。オリゴを振り付けたの。よくわかったね。さすが王ちゃん。これを焼いていきます。後でチーズ乗せます。見て。ちょっとなんかね、手前がね、倒れてんだよ。奥の方が表面焼ける。その手前でズッキーニ。あ、そうだね。
なんでこんな強火？すごいでもジューシー見て。じゃーん。いい感じじゃない？いいじゃん。チーズ乗せる？そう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 。熱いよ、ずっと持ってるのが。いっぱい出た。入ってんだね、これ。ね。こんな感じ？うん。いいね。よいしょ。あ、これさ、下に入れてるから引きやすい。ここでこう野菜のチーズ焼き豆乳。こんくらい？うん。よし、できました。めっちゃいい感じ。すごいね。女優だね。チーズ焼きの完成。全部一緒がいいよな。うん。トマトはアクしてる。熱いな。いい感じ。いただきます。トマトついてる。いただきます。うまいね。うまっ。おいしい。うまい。大丈夫かな。あ、全然だね。全然火取ってないね。本当だね。本当に全然いいね。黒豚風焼肉。いただきます。ね、漬物と一緒にちょっとうまいね。ね、風味がさ、焚き火のさ風味入ってさ、うまくない？さっぱりジューシー。ローストチキンです。ガスオーブン。あ、素晴らしい。マジ？素晴らしい。これ？肉厚。ブリブリ。鶏胸の概念ぶっ壊してるから。いただきます。鶏胸じゃなくない？鶏ももだ。うん。うまいよな。
しかも皮パリ、中ふわ。うん。上街灯でしょ。街灯か。めっちゃ光ってない？待って、めっちゃいない？ちょっとあれ消した。あれ消してきて。あれ消してきて。ホタルだよあれ。そうだよね。ホタルだよあれ。ホタルだ。ほら言ったじゃん。ほらホタルでしょ。いる。上にもいる。ほらホタルでしょこれ。ホタルいる。すごい。すごい。超感動。入れていいこれ。入れていいよ。キャンプしたかったんだよ。念願だね。キャンプブームじゃん。初心者だけどできるかなってすごい迷ったんだけどさ。心配だよね。優しい麦茶。結構これ変わった。いい感じ。朝ごはんの完成です。じゃーん。おお。完成です。食べます。よし、いただ。うまっ。そう。うまっ、チーズリゾット。
うん。豆腐ガーリック。